こんにちは、加藤です。今日の毎日頑張らないスケッチはこちら、キバナ仙台萩を描いていこうと思います。花瓶に生けたんですけれども、こんなにいっぱいあるとなかなか簡単じゃないので、グラスに差し分けて今日はこれ1本を描いていこうと思います。豆みたいに数珠つなぎになってるんですけれども、この辺りからこの辺りをメインにかけたらいいかなと思います。用意したのは今日はステッドラーの 4B の鉛筆と練りゴム、そしていつものクロッキー帳です。茎の根元というか葉っぱの出ているこの位置がここから始まって、本当は繋がってるんですけど、始まってギュッとこう伸びてこう来てこの辺まで、ここが先端、ここが、茎と分岐している分かれ目のところですね。こんな感じ。そしてここでもう一つ枝が分かれていて葉っぱが出ている。葉っぱのボリュームはこの辺、ここでこの辺で、ここは新しい芽がちょっと見えている。で、花がこの辺に固まっていて、ここ先端。4B の鉛筆の力を抜いて、ふわーっと筆圧弱めに使っています。大きな流れ、茎から今日は見ていきましょう。この分岐するところ、枝分かれするところに向かって、ちょっとこうしなるようにギュッと線がギュッとくるんですね。で、またしなるように逆サイド。こんな風に。で、ここでまた反対サイドにギュッと少しずつ太くなりながら。で、この分岐する、枝が、シュッと伸びてるんですね。このシュッと伸びてるとか、ふわっと、花びらが広がっているとか、擬音をね、自分でこう口ずさみながら描いていくというのは、某大学の日本画教室の、定番の捉え方で、シュッとかね、ふわっとか言いながら、謎の呪文を唱えながら書いていくのは非常にその漢字を出すのに実は役に立つ、呪文だと私は思います。これ一番下の葉っぱこっち向きなんですね。こんな感じ。向こう向きの葉っぱはこの辺りから丸く、そして根元に向かって閉じる。丸くこう来て根元に向かって閉じる。筋が一本だけ見えている。この下にある葉っぱはシュッと出てきて、これ面白いですね。手前に向かってめくれるようにこんな風に出ています。向こう側へシュッと伸びて、ここがピーク、一番飛び出てるところで手前、ここにつながる。ここは、表側で、これが内側の部分。これ一番下の葉っぱ結構面白い形してるので、今のうちに全部見ておきましょうか。こんな感じで来てこんな風に来る。中心の葉脈はこの辺。はい、こんな風にね、先に薄く大まかな当たりをこうつけておいてから、この清書というか本番の線を後からこう書き入れていく。その際に最初に引いた当たりの線とだいぶ違っていたら、私はその違ういい形を、後から見つけたいい形を書いていきます。なので、下書きというか当たりをつけた線って、当たりって呼んでますけど、どう役立てるかっていうことなんですが、私は本番を書く際にどのくらい違うのか、当たりの線って違うことがほとんどなので、どのくらい違うのかを確かめながら書く、そんな風に役立てています。つまり当たりの線をなぞることはほぼないんですね。同じ形でなぞりません。新たにいい形を上書きしていく。当たりの線をどう役立てるか、どのくらい違うかっていうふうに見ています。はい、このシュッと伸びてると言っ
た、枝の線は意外に細いんですね。これね、意外に細い。で、今回も、いつも言っているように先に、線をいっぱい描いていきます。上書きをしていって、いらない線は後から消していきます。なので、書き途中だとね、ごちゃごちゃして見えると思うんですけど、それは作者だけが分かっている。こっちの線が正解というか、本当のいい線で、上書きをした線、本番の上書きをした清書の線で薄くぼんやり見えている線は当たりをつけるために使ったけど本番では却下された線、そんな風に作者だけがその区別ができる状態だと思うので、この動画を見ている方はちょっとね線がうるさいというかごちゃごちゃして分かりにくいと思います。これ一番先端の新芽の部分、柔らかい、そして、まだくしゃくしゃっとなってるんですね。これから葉っぱが伸びきろうっていう、非常に柔らかくて繊細なセンシティブな、ちょっとなんか衝撃というかぶつかったりしたら葉っぱがきれいに開いてくれないかもしれない、そういった危うさを残した、成長しきらない危うさを残した形状がこの先端の新芽の部分現れているので、その感じも感じ取りながら、でもこの葉っぱの開き方が面白いですね。なんだ、先端が一番先端、一番ピークの部分が葉っぱの形の一番尖った先端の隣がこう折り目になってるみたいですね、これね。これ不思議ですね。一番先端の一番尖ってるところが折り目の中心ってよくあると思うんですけど、なんかこれその隣がここですね。ここの隣がなんか折り目の先端になってるように見えますね。はい、こんな風に先に後ろの葉っぱを描いてから手前の葉っぱを描いてるので重なっちゃってますけど、少し余計な線を消しますね。これ葉っぱがだいたい見えてきました。そしてこの隙間とかはこれやっぱり練りゴムじゃないとねうまく消せないんですよね。プラスチック消しゴムだと細かい部分が綺麗に消せないので、私はこういう柔らかい線で下が当たりをつけた線を多用して後から本番の清書をする際に、いらない線を消すのにはこの練りゴムがやっぱり最適だと思います。プラスチック消しゴムでグリグリとね消すのも思いっきりよく消すのも分かりやすいっていう意味ではいいんでしょうけど、消してる本人がね余計な線が残ってるとちょっと目障りって感じる人にとってはなるべく前の線をきっちり消しておきたいんでしょうけど、私は練りゴムを使う方が、当たりの線の細かい消し方がよく、消しやすいと思います。はい、ここはねちょっと筋が見えている太い、ここは内側が少し暗くて色が濃くて外側が薄い、ここはねちょうど隠れてるんで合流地点が見えないんですけど、こんな感じでしょうか。はい、ここまで葉っぱきました。花メイン見ていきましょう。ですね、こっちの葉っぱは後回しで、でもある程度当たりだけつけていきましょうね。ここが一つ。斜め横から見た葉っぱの形って、頭で考える葉っぱの形とだいぶずれているので、描くときにどうしても頭の中で脳内補正が無意識のうちに効いちゃうと思うんですね。本来葉っぱはこういう形をしているはずっていう思い込みの形で手を動かさないように、目の前にあるその形、つまり角度とカーブの、そのラインを
トレースするようにしていきます。できるだけ先入観を捨てて見ていくっていうことなんですけど、デッサン慣れないうちはどうしても自分の思い込みの形で手を動かしちゃうので、リアリティが出ないと思います。いかにも葉っぱとして描きましたっていう形状になることが多いので、できるだけ目の前にあるその変な形を正直に、で違ってたらその場で、違ってたらって今自分が描いた線が違っているなと感じたら、その場でもう上書きして直していった方がいいでしょう。その方が上達が早いと思います。後で直そうとか放置しとかないで、なんか違うって違和感を感じた瞬間に手を動かしておくというかね、直しておく。はい、ここもね、線がごちゃごちゃと多くなったので、少し練りゴムで余計な線を消してある程度整えておきます。ここの先端もちょっと見ておきましょう。こう切って、ここが新芽、新しい芽の部分で、これが新葉っていうのかな新しい葉っぱが3枚可愛く出ています。ヨレッとしながらね、ヨレヨレしながら出ています。あっち向いて、こっち向いて、右向いて、左向いて、なんて言うんでしょうね、こう向いて、こう向いて、なんていうかな、ちょっとリズム感が感じられる。目の出方がね、非常にリズミカルに出ていて面白い。で、ここはシュッとここへつながる。ここのラインとね、ちょっと段差ができちゃったので見直します。始まりはここ、終わりはここ、まっすぐシュッとつながってほしい。段差ができないようにつなげてあげます。こんな風に。で、裏側の葉っぱ、これちょうど対になってるんですね。手前の葉っぱがあるのに合わせて裏側の葉っぱがある。表と裏が対になってる感じ。こんな感じで。で、面白いのがこの下側にちらっと見えるんですね。ここもそうですけれども、裏側にちらっと見える。これ特徴だと思います。この花特有の、萩特有の特徴的な形状かな。巻き込んでるんですね、なんかね。はい、ようやくメインに来ました。ここからここまで花を見ていきます。塊で捉えていきましょう。まずここ。金魚草とかルピナスみたいな感じで、ルピナスって上り富士のことですけど、こんな感じで、でもここから始まるからもうちょっとこっちか。こんな感じで、線をどんどん蓄積していきます。いたずら書きですね。いたずら書きをいっぱいしていきます。線が飽和するまで、画面を覆い尽くして、ちょっとなんかごちゃごちゃして分かりにくいですけれども、画面上に飽和させていきます。この位置合ってそうですね。こんな風に見ていきます。だけど茎の位置、この位置はなるべく動かさないように、ここはシルエットで見ていきましょうか。今見ての通り筆圧ごく弱めに捉えています。当たり付けの線なので、できるだけ弱く、鉛筆の腹を使って、これ裏側、これ手前側で、豆は面白いですね。ちょうど貝、二枚貝みたいな、右と左に分かれて挟み込むような形でできているんですね。はい、ちょっと先端付近に近づいてきたのでちょっと緊張しますね。これが手前一番奥、先端の、これが先端中の先端、端っこで、これが一番上の花、2番目がここ3番目、次で降りてきて、これが一番下。はい、だいたい決まりました。形を見ていきます。で、今回見ていく見方はネガの形を見ていきます。描いた花によって切り取られる字の形ですね。字の形、この紙の字の部分のシルエットを今見ています。切り取られた残りの形を今確かめています。最初当たりをつけるときはポジの形で見てきましたけど、今見ているのはネガの形です。なのでネガの形を描く際に
だいぶ形が今ずれてきました。こんな風にですね、今度は外側からこの内側に食い込むこっち側の形をね見ています。こんな風にね食い込みながらで、あとここはね、これ面白いんですね。この形の中の隙間の形を今見ています。こういう形で隙間がある。ここですね、この形。途中にね、木漏れ日の木立というか林の中を描く時なんかもそうなんですけど、この隙間の形、シルエットをうまく活用できると、面白いフォルムが使えるんですね。うまく言えないけど、なんて言うんだろうな。なんか自然な感じに、隙間の形を上手に使えると、自然な形、自然なフォルムが利用できるので、私は大切にします。これ鼻の先端からこれピュッとなんか、これめしべなのかな、なんか出てますね。蛇の舌みたいなね。面白い。ここのところこう来てピュッと出ていますね。ほんと豆の花に似ていますね。萩だから豆科と違うのかな、わかりませんけれども、こう来て、で大事な花、ここ一番自分の正面向いてる花、ここちょっと丁寧に見ましょう。左の花弁、右の花弁、手前の花弁。先ほど貝殻が合わさったようにって言ったのはこの部分です。手前、こっち向いてる。でこれはね、貝殻がねめくれてるような、向こう側にめくれてるような2枚ですね。線をいっぱい描きすぎたので濃くなっちゃったので、練りゴムで消しながら整えます。でやっぱりね、自然物なのでこのイレギュラーな花びらが1枚出ています。これおまけなのかな、4枚でワンセットかと思いきや、ここにおまけが1つこの花から出ています。おそらくね、いくつか書いていくと徐々にその花びらのルールが見えてくるんですけど、今まだ分かんないですね。なんでここからこんなのが出てくるのかは、1個目の花びらを描いてるところ時点ではよく分からない。もうちょっと経験を積んでいくと、花びらの数を描いていくと見えてくるのかな。これ横向き、これいきましょう。横向きのこれがこれに該当する横向きの花びら。横から見たときはこんな形。向こうの花びら。向こうの花びら、こっちの花びら。で、真ん中2枚合わさってるのがこれに当たります。はい、ここもシルエットで見ていきます。こう来て、ここ額が1枚あって、これがあって、こう来て、ここか。これが左側の花びら。だいぶ面白くなってきましたね。こう、右下に向かって先端が垂れていて、左の花びら。で、右の花びら。真ん中奥になんかちらっと見えています。これちょっと思わせぶりで面白い形してますね。で、左の花びら。ちょうどマントヒヒの顔の目の周りのね、なんかこう、ちょっと装飾的な、なんて言うんでしょう、毛並みみたいな、多分、これおそらくその飛んでくる蝶々とか蜂とかそういうのを呼び寄せるために花びらがこういう風に発達したんじゃないでしょうか。でこれが軸、中心の茎ですね。向こうの花びらもちらっと見えています。余計なところを消しながら、はい、そして次の茎はこう伸びて、ここにもいい花がありますね。1枚ね。こう来て向こうの花びら、奥の花びら、手前の右の花びら、左の花びら、これでね、正面右下左下3パターンのこの花を今描いて、ここまでで描いたところです。なんとなく形がですね、右下向いてるとこんな風に歪んで見える、左下を向いてるとこんな風に歪んで見える。それぞれの向きによる特徴がなんとなく見えてきたかな。で、ここにね、やっぱおまけの1枚があるんですね。さっきここで言ったおまけの1枚、ここにもありましたね。
全部ついてるのかもしれないです。それぞれ、右上、左上、右下、左下、左下におまけの1枚。なんかそんな風に、今こことここの花を見てきた感じではなってますね。はい、ここがこう来て、こう来て、次の花、次の花。あ、これも可愛らしい形してますね。左下を向いている。だけど、ちょっと上から見下ろしてるんで、これ花びらがめくれている。ここめくれていて可愛らしいですね。こう来て。ここはちょっと飛び出て、で、付け根の部分から上にめくれる花びらが、こんな風にかぶさる。ちょっと形状的には、こんな感じになってるんですね。はい、ここに、萼の部分。花の始まるこの緑色の部分がちょろんと見えている。奥側の、これはシルエットで見ましょう。この後ろにある花びらもなんとなくここに1枚。左上を向いて1枚、2枚。はい、いらないところを整理していきます。左後ろへ向かって。左側の花びらと右側の花びら。下は見えない。だいぶ豆の花らしい感じが出てきたかな。ここ行きましょう。この手前は、これ行こうか。この花びらは、こんな風に来て、回り込んで、右上に向かう。向こうの花びらがちょっと見えている。この向こうはここ。で、手前に伸びる花びらが、次の花がここ。右下に向かってちょっとこう口を開いてる感じで、上に伸びる花びらは隣の下に隠れちゃってますね。ここ隠れちゃってる。右側はちょうど蝶々の羽みたいな感じがしますね。ここね、可愛らしいですね。はい、当たり付けの細かいふわっとした線をちょこちょこ消しながら書き進めていきますけど、最初に当たりをつけたこのシルエット、右下へ向かうこのシルエットね、ネガの形はなるべく大事にしながら今見ています。この切り取られた形ですね。これは奥の形、向こうの形、茎が見えている。これ先端、こっちへ向かっている。ここが付け根、先端、ちょこんと伸びる。これはつぼみ中のつぼみ、まだ全然開いてない感じ。手前で、これも手前、これ花びつぼみらしいつぼみしてます。で、ちょろんと丸く。で、向こう向きの一番ピーク、先端のつぼみ。向こう側の、これから開くぞっていうつぼみ。こっちに手前向きの花がね、これ一番自分側に向かってる。手前向きの花が、一番飛び出てくるように形を見ていきます。向こうへ向かううっすらとした形、うっすらとした形。これが手前へ向かってギュッと張り出してきてる。ここが二枚貝みたいにまだ閉じています。向こうの花びらめくれ上がっている手前の下の花びら。だいぶ形がね、この花特有の形が見えてきた気がします。向こうの花びら、手前の花びら、ここは先端に向かめくれ上がってるんですね。で、ここ先端。ちょうど貝みたいに閉じてる感じで、向こうの花びら、付け根、ここはこれは手前の花びら、奥の花びら。ここもうちょっと丁寧に見ましょう。手前、奥。
だいたいこれとこれとこれと順番に並んでるのは、なんか少しずつ、形、相似形なんですよね。形よく似てるけれども少しずつ変わっていく。上から下にかけてちょっとずつ変わっていく。それがこうリズミカルにこうつながって見えてくるといいですね。この時点ではちょっとごちゃごちゃしすぎてね、捉えにくいと思いますけど、もう少し丁寧に時間をかけてみれると、上から下まで相似形がつながっていく感じ出せると思います。ここ茎がね、集まるところを隣の、これが本流ですね。これが支流で、手前の花びら、奥の花びら、向こうへ向かう形。はい、ここまで来て、あと残したのがこれか。はい、左下に向かう花びらを描いて仕上げていきたいと思います。ちょうどね、この葉っぱにね、隠れそうなんですけど、こう来てるのか。で、どうなってんだこれ。左上を向いている花びら、上を向いて、ここが中心なんだ。上を向いている手前の花びら、奥の花びら。花びら描くときに、ちょっと小さすぎたので大きくしようっていうと、この終わりの形がね、二重三重になったりするんですけど、後から消せばいいので、めげずに形を上書きしていきます。こういうところですね。でも練りゴムだと消す力が弱いので、綺麗に消えきれてくれないことが多いです。そういった場合は後からプラスチック消しゴムを活用して、もっと綺麗に消してあげます。よし、こんな感じでどうでしょう。今日はキバナ仙台萩の一房を描いてみました。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。